空が少し明るくなってきました。ボートレース福岡ビーナスシリーズ第9戦のマクール杯初日の戦いも残すカードはあと3つとなりました。ただいまから特賞予選競争第10レースを行います。1号艇徳島の北津アンナ、2号艇福井の金子七海、3号艇福井の今井美也、4号艇福岡の松尾さとみ、5号艇福岡の田中弘子、6号艇山口の片岡恵里、以上6名の対戦です。横一列に1、2、3、4、5、6と6選手並んでいきます。1号艇は北津アンナです。初日はこの1回走り陰線に集中となります。2コースが2号艇の金子七海、今日前走は逃げを決めています。3コースに3号艇の今井美也、今日前走は追いかけましたが2着まででした。4コースが4号艇の松尾さとみで角の位置、5コースに5号艇の田中弘子、6コースから6号艇の片岡恵里、第10レースインコースから1番、2番、3番、4番、5番、6番です。スタートしました。かなり踏み込んだスタートがあります。このレースは早すぎるスタートがどうやらあった模様です。投票券は大切にお持ちください。一周バックストレッチにそれぞれが抜け出しましたが、このレースは早いスタートがあります。どうぞ投票券は大切にお持ちください。このレースは複数のフライング艇があります。1周乗りマーク、トップで1号艇の北津が折り返します。先頭は1号艇の北津アンナです。お知らせいたします。なんとこのレースは3艇がフライング変換決勝です。2号艇金子七海、3号艇今井美也、そして4号艇の松尾さとみ、以上3選手はフライングのため変換決勝です。2番、3番、4番に関する投票券は発売額と同額で返還です。どうぞ大切にお持ちください。3艇での競争となりました第10レース、2周の2マークの旋回に差し掛かります。トップは1号艇の北、そして6号艇の片岡恵里、3番手5号艇の田中弘子で、それぞれラストターンマークです。なおこのレースは2番、3番、4番、3艇がフライングです。投票券大切にお持ちください。1番が五輪、6番五輪、5番五輪、以上3艇五輪しました。